バーナード、食事が終わるまで来るな。お前の匂いは獣臭くてかなわん。でも上等なワインが入ったんだ、邪魔するな。それとも捨てられたいのか。ごめんなさい。いい服を着ていい音楽を聴き、うまい食事と酒を楽しむ。俺はそのために生きている。これこそ人生を謳歌するということだ。邪魔してごめんなさい。だから私を捨てないで。安心しろ。お前が俺の言うことを聞いている限り、そんなことはしない。だが。わかってる。いい子だ、ニハル。食事も終わった。報告を続けろ。バナードの言った通り、オルフェは王女を襲ったわ。でも、帰り討ちに会って逃げたみたい。個人的な恨みで王女を始末してくれればとも思ったが、ち、使えんやつだ。わかった、もう下がっていい。ご苦労だったな。さて、これからどうするか。奴にも話を通しておいた方が良さそうか。ここは私たちが。早くお逃げなさい。助かる。一つ目の魔物、やはりアーリマンでしたか。これ以上の狼藉は許しません。以前父がこの地を訪れた際、アーリマンに襲われたそうです。しかしサバロン王であるリオン陛下に助けられ、そのことがきっかけでこの国との交流が始まりました。ちょうどその時サバロンはひどい渇水に見舞われており、父は助けていただいた礼として援助を申し出ました。そうしてできたのがこの国の地下水路、水源堂だそうです。そんなことがあったのか。アーリマンは矜持をもたらす、サバロンではそう言い伝えられているのですが、それとは逆にアーリマンを倒すと幸運が訪れるとも言われているそうです。災い転じて福となすということか。これが幸運の兆しとなるといいな。そうですね。さて町に戻りましょう。彼らの無事を見届けなくては。カストル王子、探しましたぞ。やれやれ、見つかってしまったか。グローリア王女、勝手にカストル王子を町の外に連れ出されては困りますな。アンドロ、それは違う。僕の方から同行を。王子、遊戯を結んでいるとはいえ、すでにミューザは滅びた国。これ以上関わり合いになったとしても我が国に益はございません。はっきり言うわね。気遣いとかそういうのはないの。私は事実を述べているだけです。
アンドロ、たとえそうだとしてもグローリア王女との友誼がなくなるわけではない。グローリア王女たちにはことが判明するまでご滞在いただく。いいね。しかし、わかりました。ただし長居は無用に願いますぞ。サバロンの平穏のために。カストル王子も御用が終わりましたら王宮へとお戻りください。やはり歓迎されていないようだな。王子を面倒ごとに巻き込みたくないんだろう。王様も行方不明だしな。アンドロなりに心配してくれているのでしょう。お気に障ったのであれば謝罪いたします。いいえ、その必要はありません。アンドロ殿の気持ちも分かりますから。ありがとう、グローリア王女。でもあのアンドロの態度、それだけじゃない気もするわ。例えば私たちがいると何か都合が悪いことがあるとかね。えそのようなことはないと思いますが、アンドロには僕が後で言い聞かせておきます。それでは僕は一度王宮へ戻ります。また後で合流しましょう。王子もいろいろと大変ね。ま、こちらも人のことは言ってられないけど。バーナードが素直に隠し場所を教えてくれるとは思えんしな。それならバーナードと一緒にいた女性から何か聞けないでしょうか。確かニハルという名前だったな。探してみましょう。どこにいるかしら。あんたたち無事だったか。よかった、心配してたんだ。本当にありがとう。礼を言われるほどのことではありません。お気になさらず。あの失礼ですが、あなたはグローリア王女ではございませんか。どこかでお会いしましたか。はい、5年ほど前に王宮で姫様が剣の稽古をご覧の時、自分もその場におりました。剣の稽古。あの時の。はい、しかしまさか姫様に助けていただくことになるとは。あの時姫様は見ているだけではなく自分も稽古に参加すると言い出されて、いやー、兵士たちも焦っておりましたな。稽古とはいえお怪我をされては大変だろうし、いざ稽古が始まれば自分より大きな兵士相手に全くひるむ様子もなくて感心したものです。グローリアが兵士に混ざってか。有事の際には王族として先頭に立つのは当然です。それに美しい姫様に率いられた方が兵士もやる気が出ますしね。魔物を退治していただいたことは我々が報告しておきます。本当に感謝しても感謝しきれません。ありがとうございました。どうしたんだ。ちょっと靴が壊れちゃったみたいで。靴底が剥げてるじゃないか。これだったら新調した方が早いぞ。でも私にとってこの靴は。どうしたんだ。靴が壊れちまったのか。こりゃまた随分なボロ靴だ。ボロ靴って失礼ね。この靴は。おう、そういえばさっき靴を売っている店を見たぞ。これがなかなか洒落た店でな。どれ、我が輩が見立ててやるとしよう。ああ、ちょっと待ちなさいよ。エルビス、エルビスったら人の話を聞きなさいって。様子を見に行った方が良さそうだな。